本土君がよく知ってる、はい、埼玉のポーバンドのカバー、まさか、いや、ちょっと歌なしなんですけど、いいですか。
歯とかがあるんですか。麻雀は普通歯とか。そういうの一昨年まではなんか、夜間、夜間のと普通歯が。あ、それしかないんだ。はい、いや今はもう取ってないんです。普通だけ。じゃあもうそれ一本しかない。で、家が東松山。はい、東松山。真ん中です。真ん中です。大体真ん中です。駅の近く。はい、駅近いです。何で帰ったんですか。バス。バス。東松山のからどういう感じで来てるんですか。バスって東松山の駅。駅からバスで来るんですけど、その途中のうちの近くのバスっていう。はい。大体どれくらいかかります。朝は早い時が30分で、それと50分かかったので、帰りは大体20分。なんで熊城を目指したんですか。本当は共学入りたかったんですけど、はい、近くの共学があんまりないというかチャラかった松山高校ってあったの。あれは男子校。あれは男子校すごい近いんですけど、男だったら行けって言われたんですけど。東松山にその共学の学校って何ある。東山にはないです。その、松山高校だけ。そう、松城が松山女子高校で、松城を選択しなかった理由は偏差値があることとか、とかあと知ってる先輩がいるのでちょっと嫌。ああ、なるほど。どうですか、マジ。楽しいです。楽しい。具体的に何か。やっぱり演技部が一番やってて。もともと中学校にいたらなんかそういう。小学校の頃から演技部入りたいなって思ったんですけど、中学になくて。仕方なくテニス部に入ったんですけど、はい、テニス部がめちゃくちゃ先輩が怖くて、はい、変なルールとかもいっぱいあって、はい、すごい、まあ、テニス好きなんですけど、はい、やっぱり先輩が怖いので、はい、高校入ったら絶対に文化部に入ってやるって思って、はい、演技部に入りました。中学校ぐらいの運動部ってすごく理不尽だからね。そうですよね。ありがとうございます。なんか一言。楽しかったです。ありがとうございます。いつもいつもありがとうございます。あんなに難しく考えなくて、野本君も言ってるんですけど、なんかやりたかったら別にやればいいんじゃないですかみたいな。まあ、そっちの野本君のやつも出てもらって、別にこっちは見るだけでもいいし、まあ、やってもいいんですけど、まあ、これぐらいなんで誰でも出れるから、連れてきてやってもいいし、せっかくあるんで使ってください。別にお金取りませんので、ご飯ちょっと投げてますし。ということで、今日は新しい人が来たのでよかったと思います。以上です。はい、ありがとうございました。はい、じゃあ今日はこれで終わりです。どうも、また来月。